はい、おはようございます。今日もね、29歳に来ておりまして、なんとコラボ動画でございます。まあね、もうコラボの方見えてるんですけど、ゾウさんパクパクくんです。こんにちは。声ちっちゃ。今日はね、僕のわがままなんですけど、ちょっと29のオーナー杉さんに相談させてもらって、ブリトーをね、作っていただきました。ちょ、特大ブリトーが3本用意してあって、ソイミート、アボカドステーキかとハムチーズの3本となってます。まあ、重量はね、おおよそなんで3キロぐらいで、30分で食べた場合は、半額で、15分以内に食べた場合は無料で、一応失敗の場合は、7500円ってなってます。一応ね、ちょっと今回のチャレンジ目に賞金があるみたいで、現時点で1位の記録を抜かすと賞金が1万円出るそうです。僕らはね、初っ端なんで賞金は出ないんですけど、ただお支払いしてかかるだけなんですけど、一応ルールはそんな感じになってます。はい、で、今回結構ガチチャレンジなんで、だいぶ汚くなると思います。今回椅子とかも使わないでぐっちょぐちょになるんで、苦手な方は閲覧注意でお願いします。杉さん、掛け声をお願いしていいですか。はい、はい、目の前からいきます。はい、3、2、1、スタート。はい、お願いします。すごいね、やばっ。
くわ。いや、これきつね。めっちゃやばい。めっちゃつまる。あのチーズやべえ、サムチーズやばい。すごいやばかったです。まあ、どうしてもあのちょっと焼いたりはしてるんですけど、ちょっとねあの作るのに時間がかかっちゃうんで、実際多分食べるまでには少し多分チーズが固まっちゃうんですよね。そうですね。だからもうそれが飲めない。記録は一応僕が、4分36秒ってことで、一応4分36秒をもし記録を超えた方がいらっしゃったら賞金が1万円ってことになるみたいです。まあ皆さんね、早食いとかはちょっと危険な行為になるんで、無理せずにね、あんまりチャレンジでも詰まらせたりすると危険なことがありますんで、そのあたりはよろしくお願いします。で、一応ね、このチャレンジは1月から受付を開始っていう形で、でちょっとね、制作の時間がかなりかかるので、まあ、事前に予約とか日時を指定してもらって、お店側の OK の場合のみなんで、ちょっと都合によってはできない場合もありますんで、ご了承ください。以上、29さんからゾウさん、パクパクくんと2人でコラボしてみたでした。ありがとうございました。3、2、1スタート。はい、いただきます。